それではよろしくお願いします。お願いします。今節ですね、100期の同期が4名ほどいらっしゃるんです。もう雰囲気はどうですか？ああ、いいですね。はい。丸です。丸。はい。その理由はどうですか？まあだいぶ昔なんですけど、デビューして初めて選抜に乗ったのがここじゃないかなと思うんですけどね。ちょっと定かではないんですけど、確かそんな思い出があります。はい。丸です。丸。はい。特徴はありますか？まあ、バランス取れてどちらもいいと思うんですけどね。はい。調整面は今後どうされますか？まあペラの微調整で行こうと思ってます。まあちょっと昼間と夜と難しいんですけど、まあ徐々にですけど雰囲気はつかめてきたかなという三角です。最近ですね、ちょっと大阪支部で草野球やってるんで、はい、体を動かすのがたまにはいいかなとやってます。ポジションはどこですか？あ、どこでも怪我しないところ守ります。はい。なんか以前勝山で、選手出た時になんか大阪支部と兵庫支部で甲子園でやったっていう試合ですけど、そっちは出たんですかね？ちょっとね、日程が合わなくていけなかったんです。羨ましくてしょうがなかったんですけど、はい、甲子園いいですよね。最高ですね。もともと野球部だったんですか？まあ、中学までなんですけど、はい、ちょっとかじったぐらいです。そうですね、ガマゴールは好相性だと思っているので、今日以降も、一生懸命走ります。応援よろしくお願いします。ニコ最近いいっすよね。そうなんですね。うん、まあ難しいってよく言われますよね。難しいですよ、僕も。まあ、たまたまかな。いやいやいや、そんなもんな。腕がやっぱり。そうなんですね。まあ、初優勝が2コースだったりしたんで、苦手意識なく行こうといつも思います。みんなやっぱ難しいって言うし、僕も難しいと思うんですけど。うん、初日も2号で、そうね、2コースから1着でしたね。まあはい、良かったです。はい、わかりました。ありがとうございます。失礼します。